1番渥美義樹でございます。今回は3つの一般質問をさせていただきます。1つ目の質問は政策評価と事務事業評価という題目ですが、これは行政をどう評価するかという非常に重要かつ本質的なテーマです。質問を前に市民の皆さん、市長、副市長、行政職員の皆さんと共有したいことがございます。それは今回の質問は行政はちゃんと仕事をしていないので行政評価システムを強化しなければいけないといった文脈の質問では決してないということです。今回の質問は民主主義の実践のために必要不可欠な要素である行政評価について市民、行政一丸となって真剣に考え、より良い行政評価の実現を目指していきましょうという文脈の質問でございます。以上を踏まえ質問と答弁を聞いていただければと思います。それでは質問に移ります。質問事項1、行政評価と事務事業評価。行政は最大のサービス業、これは長谷川市長の言葉です。私は一議員として、また一市民として、菊川市のトップである長谷川市長がこのようにおっしゃることがとても頼もしく嬉しく思います。今回の質問では行政が最大のサービス業であるために必要不可欠である行政評価および事務事業評価について市民にもっと分かりやすく発信すべき、適切な指標への見直しをすべき、速やかに事務事業評価を公表すべき、外部の評価組織の構築をすべきという立場で以下質問をいたします。1、政策評価、施策評価、事務事業評価、それぞれの目的を伺います。2、行政経営システムはどのソフトウェアを利用しているか伺います。3、政策評価、施策評価について議会と住民への具体的な周知方法を伺います。またそれぞれがアップロードされているホームページへのアクセス数を伺います。また政策評価、施策評価は市民にとって読みやすいものとなっているか、市長の見解を伺います。4、政策評価の指標については分かりやすい指標を使って行政実態を広く開示し、次期の政策決定と予算配分に反映させていくことが重要と考えます。菊川市の政策評価指標については全88指標のうち39指標が市民アンケートの結果によるものです。市民アンケートの結果は確かに重要ですが、短期的には具体性に乏しく、また統計的な標準誤差などを考えると政策評価の指標として必ずしも妥当とは言えないと考えます。今後適切なアウトプット指標、アウトカム指標に変更していく必要があると考えますが、以上を踏まえて政策評価の指標の妥当性について市長の見解を伺います。5、施策評価の指標はどのような基準や考え方で設定されているか伺います。6、政策評価および施策評価の指標の変更について今後どのようなタイミングと方法での指標変更の可能性が考えられるか伺います。7、兵庫県
西宮市や北海道登別市では木川市での政策評価と施策評価のハイブリッドのような形式で具体的な指標を絞って政策・施策の評価を公表しています。こちらの形式の方が市民にとって分かりやすいですし、行政の進むべき方向性がはっきりとします。菊川市でも第3次総合計画に向けてこのような指標設定をぜひ検討してほしいと考えますが、市長の見解を伺います。8. 事務事業評価について議会や市民への公表がいつ行われるか伺います。 9. 事務事業評価の対象事業の数と選定基準を伺います。 10. 事務事業評価の指標の選定方法と選定責任者を伺います。 11. 兵庫県西宮市では事務事業評価の指標として一部の事業ですが活動実績を示す指標と事業の成果や効果を示す指標の2つの指標を設定し、事業の成果や効果を示す指標については目標の設定もしております。木川市の事務事業評価についてもこのような指標を取り入れるべきと考えますが、方針を伺います。 12. 西宮市では事務事業評価の今後の改善策という項目について今年度中に対応するもの、令和5年度以降で対応を予定するものに分けて記載をしています。また事務事業の対象と成果、対象をどのような状態にしたいかの項目が設けられ具体的に定義されています。これらの記載は議会にとっても市民にとっても分かりやすく、またスピード感のある改善や事務事業評価の具体化につながると思いますが、木川市での記載方針を伺います。 13. 西宮市では事務事業評価結果にかかる投資予算措置状況が公開されています。これにより予算の増減の根拠が議会や市民にとってとても分かりやすいものとなります。このような資料の公開について方針を伺います。 14. 生産性の向上のためには事務事業評価と人事評価を関連させることが重要と考えますが、事業評価と人事評価の関連性を伺います。 15. 国の行政レビューシートでは支出先上位10社リストを公表しています。菊川市でも事務事業ごとに上位の支出先を公表することで議会にとっても市民にとっても透明性のある事業運営が可能となると考えますが、導入の方針を伺います。 16. 政策評価や事務事業評価など行政評価については客観的な評価のためにあくまで評価の設計と責任の主体は行政外部にあるべきと考えます。具体的には第三者機関を含む首長直属の組織やの構築や審議会の設置が必要と考えます。客観的な行政評価について市長の現状の認識と今後の方針を伺います。厚見議員のご質問にお答えします。私からは1問目と2問目の1つ目、3問目のご質問にお答えします。最初に1問目の政策評価と事業評価のご質問にお答えします。1つ目の政策評価、施策評価、事務事業評価、それぞれの目的についてですが、行政評価は第2次菊川市総合計画の5つの基本目標に向かって実施する事業を評価、管理、改善し、市民満足度を向上させることで、将来像、緑ときめき、確かな未来、菊川市を実現することを目的の一つに行っています。そのため、事務事業評価は総合計画の実行計画に紐づく事務事業を評価し、施策評価と及び政策評価は総合計画の基本構想を定めた施策・政策をそれぞれ評価しております。政策と施策、施策と事務事業は目的と手段の関係にあり、それぞれ会の評価が上位の評価に貢献することで菊川市の将来像の実現につなげています。2つ目の行政経営システムのソフトウェアについてですが、
株式会社 DKC のタスククラウド行政評価システムを利用しておりますが、各評価シートの様式をはじめ、指標や目標設定、事業費設定などの評価に用いる仕様まで本市独自で構築したものとなっております。3つ目の政策評価、施策評価の周知方法とホームページのアクセス数、読みやすさについてですが、政策評価と施策評価は毎年度菊川市総合計画審議会でご審議いただいた後、各評価シートを市ホームページに掲載し周知公表しております。ホームページ該当とホームページの当該ページアクセス数は令和2年度が99アクセス、令和3年度が107アクセス、令和4年度が124アクセスとなります。また市民の方に評価内容を読みやすくするため、評価シートの見方を合わせて掲載しておりますが、審議会において評価内容が複雑すぎるとの指摘を受け、昨年度から政策評価および施策評価の概要版を作成し、市民の方により分かりやすくなるよう工夫改善を図りました。4つ目の政策評価の指標の妥当性についてですが、政策は総合計画における基本目標の基本的な方向性を示すものです。そのため政策評価では基本目標に向けた市民満足度を測る指標として市民アンケート調査の結果を設定しております。また市民アンケート結果だけでなく、市民の方が受ける成果や効果を示すアウトカム指標も合わせて設定することで総合的に評価を行っております。5つ目の施策評価との指標の設定基準や考え方についてですが、施策評価だけでなく全ての指標の設定基準として、各政策、施策、事務事業の目的を明確に表現できる指標であること、市が直接的に関与を実施することにより測定可能な指標であること、長期的に使える指標であること、データの収集や蓄積が容易な指標であることを踏まえて指標を設定しております。その上で施策は紐づく政策の実現に向けた活動を行うものであるため、行政活動の結果を表す活動指標、アウトプット指標を設定しております。6つ目の政策評価および施策評価の指標変更の可能性についてですが、政策評価および施策評価の指標は第2次菊川市総合計画を策定した際に選定したものであり、各指標の現状値と目標値を設定しております。同じ指標で継続的に管理することで総合計画の達成状況を図っていますので、指標を変更することにより計画の進捗管理に影響を与える可能性があることから、現在の指標を変更することは考えておりません。7つ目の政策評価と施策評価のハイブリッド形式の指標設定についてですが、1つ目のご質問でお答えした通り、政策と施策、施策と事務事業は目的と手段、行政活動の関係にあります。したがって目的を達成するためにどれだけの行政活動をしたかの結果を表す活動指標、アウトプット指標を施策評価と事務事業評価では設定しております。事務事業、施策の指標が達成できれば政策評価につながり、総合計画の5つの基本目標に向かって行政サービスの向上が図られる指標設定をしております。西宮市をはじめ他団体の指標設定の方法については、団体ごとの総合計画の体系や構造の考え方により異なります。今後次期総合計画策定に向けてより効率的な指標設定を研究してまいります。8つ目の事務事業評価の公表時期と、9つ目の事務事業評価の対象事業の数と選定基準については併せてお答えさせていただきます。事務事業評価は現在公表しておりませんが、令和4年度評価分で552事業と対象事業数が多いことを踏まえ、市民の皆様に分かりやすい周知方法を本年度中に検討し周知公表してまいります。対象事業の選定基準については、一般会計の予算事業は全て評価対象としております。10個目の事務事業評価の指標の選定方法と選定責任者についてですが、事務事業評価の指標は新規事業については 毎年実行計画を作成する際に設定しています。
5つ目のご質問でお答えした指標設定の考え方をもとに、担当課の事業推進によって効果を図ることができる活動指標、アウトプット指標を選定しております。選定責任者は事務事業評価を担当する所管の所属長となります。11個目の事務事業評価における活動実績を示す指標と事業の成果や効果を示す指標の設定についてですが、事務事業評価は具体的な事業の評価であり、予算とリンクしたものであります。そのため事務事業評価では予算を執行して実施した行政活動実績を示す指標、アウトプット指標と、設定可能な事業については事業実施までの過程で人件費や経費などのコスト削減につながる効率を図る指標を設定しております。事業の成果や効果を示す指標、アウトカム指標については、事務事業の上位の施策・政策にどれだけ貢献し成果につながったの、つながったかの視点から政策評価で設定しております。12個目の事務事業評価の記載方針についてですが、本市の事務事業評価では事業の目的を定めることで事業対象事業をどのような状態にしたいかを記載しております。また事業の改善については事業コスト分析や事業成果、課題の振り返りを踏まえ、課題に対する改善案や今後の方向性を記載するとともに、評価実施年度の下期の事業内容の変更見込みを記載し、事業の改善につなげております。13個目の事務事業評価結果に基づく投資予算措置状況資料の公開についてですが、本市においては 西宮市が作成している投資予算措置状況資料は公開しておりませんが、実行計画の各課のヒアリングの中で毎年度行政評価を踏まえた事業の進捗状況の確認や、私と副市長とのヒアリングにより次年度事業の方向性などを確認し、その結果を踏まえ次年度当初予算編成にあたっています。行政評価の結果に基づく予算編成の結果としては、予算説明資料として歳出予算事業概要書を作成し、市ホームページで公開しております。14個目の事務事業評価と人事評価の関連性についてですが、本市の行政評価制度は総合計画の5つの基本目標に向けた市民サービスの向上のほかに、コスト分析や課題に対する改善といった評価作業を通して、評価者である係長職以上の職員のコスト意識や政策立案能力の向上も目的としております。職員がコスト意識や政策立案能力を高めることで、人事評価制度の能力対等評価における企画構想の項目の評価につなげています。15個目の事務事業ごとの上位支出先の公表についてですが、国が支出先上位10社リストを公表している主な目的は、国のすべての事業約5000事業において予算の執行状況などを見える化するため、工事や委託など複数の契約が特定企業に集中していないか公表するものであります。本市では平成23年度から建設工事、業務委託、物品役務にかかるすべての入札結果を市ホームページで公表し、透明性のある事業運営が図られているため、事務事業ごとの上位支出先を公表することは考えておりません。16個目の客観的な行政評価についての現状認識と今後の方針についてですが、行政評価は総合計画の進捗管理を図ることを目的の一つとしているため、毎年副市長を委員長に部長級職員で組織する菊川市総合計画庁内策定委員会と菊川市総合計画条例に基づき設置する菊川市総合計画審議会で評価内容を審議していただいております。菊川市総合計画審議会は公共的団体が推薦するものや学士経験があるものなど外部員15人以内をもって組織しており、客観的な行政評価ができるものと考えています。今後も引き続きこれらの組織を活用し、効率的な行政評価に取り組んでまいります。渥美議員から国や他市の行政評価のさまざまな取り組みについてご紹介いただきましたが、行政評価の考え方は各市によって異なっております。本市においては令和2年度から行政評価システムを導入し3年が経過したところです。
事務事業評価については総事業費のコスト分析を反映した評価を開始して2年になります。本市の行政評価システムは運用を開始したばかりですので、今後取り組みを進める中で課題を整理し、必要に応じて見直ししてまいります。1番厚見です。まず質問事項1について再質問をさせていただきます。まず確認なんですけども、3番目の質問で審議会から、なかなか、見にくいからもっと見やすくした方がいいんじゃないかっていう声があって、その改善をしたといったご答弁があったんですけども、その審議会から、改善した、具体的にどのような改善されたかというのを伺えればと思います。答弁を求めます。田中企画政策課長。はい、企画政策課長でございます。審議会で、指摘を受けたことは、あの政策評価、施策評価、どちらもあの評価シートをそのままあの載せていたものですから、あの非常にあのボリュームもあり、あの見にくいというような ご指摘もありました。そのような中で、政策指標のうち前年度と比較して上昇及び下降している主な指標について、基本目標別にまとめて、A3 1枚の用紙に、概要版としてまとめるなど、そういった工夫をして、その概要版を市のホームページに貼るなど、工夫の方をしてまいりました。以上です。はい、答弁が終わりました。再質問はございますか。1番安住義樹議員。1番厚見です。同じところなんですけども、その政策評価、政策評価、その両方については、考え方としてその行政の自己点検ツールではなくて、あくまで市民へのコミットメントであり、市民と行政をつなぐ最大のコミュニケーションツールであると私は考えております。そのような視点に立つと、やはり市民にとって分かりやすい内容、そしてレイアウトとすることが前提で、さらに SNS や広報企業などにも掲載し、積極的に発信をしていくべきと考えております。その考えについて方針を伺います。はい、答弁を求めます。田中企画政策課長。はい、企画政策課長でございます。先ほどあのご答弁申し上げました通り、また市長からも答弁、市長からの答弁にもありました通り、政策と施策の評価結果につきましては、概要版を作成し公表するなどの改善も行っているところです。 SNS やあの広報誌による情報発信につきましては、あのどんな情報発信の仕方が市民の方に分かりやすい内容になるのか、発信内容の方を研究しまして、引き続き工夫改善の方を図ってまいります。以上です。はい、再質問を、1番厚見義樹議員。1番厚見です。ぜひ SNS も活用して積極的に候補していただきたいです。と言いますのは、やはりもちろんホームページには載ってるんですけども、 SNS に掲載することで、これまで見なかった人が見ることによって、もうちょっとこうした方が見やすいんじゃないかっていった意見も集まりやすくなると思いますし、やはりより広く周知するという意識があるとですね、やっぱりもうちょっと分かりやすくしなきゃいけないんじゃないか、そういった意識もより高くなっていくと思いますので、ぜひ最大のコミュニケーションツールといった意識で、できる限り、発信をしていっていただきたい、そのように思っております。次の再質問なんですが、こちらは、7番目の質問、指標を再検討してほしい、そのような、質問でご答弁をいただきました。政策評価と施策評価の指標については、事務事業評価と役割を
明確にして、先ほども言いましたが、市民へのコミットメントであるといった役割をやはり明確にして強化していくべきだと私は考えております。で、具体的にはもちろん外部の意見を取り入れるということが前提なんですが、第3次総合計画に向けて先ほど審議会からのご意見、やはり見にくいよといった意見があったんですが、それは私は最大の原因はやはり指標がやっぱり 多すぎるだと思います。もちろん、政策施策、事務事業評価、これを、しっかりつなげて考えていくっていうやり方もあるんですが、市民への分かりやすさ、これをやっぱり重視していくのであれば、指標の数を絞って、選択と集中で絞って、また内容についてもより市民にとって、あ、これだったら本当にこの政策は改善されてるんだねっていうことがダイレクトに分かるような指標ですとかを選択していただいて、絞った上で再検討していく、こういった考え方がどうしても必要になってくると思います。この指標の再検討について方針を伺えればと思います。はい、答弁を求めます。勝浦企画財政部長。企画財政部長 でございます。特に、まあ、政策と施策のところにつきましては、まあ、そこのところが2層になっております。議員たちの事例をもって、まあ、ハイブリッド型というようなことでご紹介ありました、まあ、そういったことも含めまして、先ほど市長の方から答弁がありました次期総合計画に向けての、まあ、検討とさせていただきたいと思います。以上です。はい、答弁が終わりました。質問ありますか。はい、1番厚見義議員。1番厚見です。その政策施策事務事業、これをつなげる、ロジックでつなげていくって考え方も重要なんですが、さらにやはり重要なことは市民へのコミットメント、市民がこれを見て市がこれをやりたいんだっていうのを理解し、この指標を持ってこれが実行されているってことを市民が本当に理解できるような、そういったものが本来の政策評価であると思いますので、ぜひ第3次指標もコロコロ変えるわけにはいかないので、今回が非常に大きな機会だと思いますので、ぜひじっくりと政策評価の考え方再検討していただきたいと思います。次の再質問に移ります。こちらは事務事業評価8番から15番についての再質問になるんですが、この事務事業評価、先ほど公表について、8番目の質問で、のご答弁では公表を検討されているということだったんですが、公表する事業は全事業が公表するのか、そこら辺を伺えればと思います。はい、答弁を求めます。田中企画政策課長。はい、企画政策課長です。事務事業評価の公表につきましては、市長答弁のとおり、令和4年度評価分で対象事業数が552事業と事業数が多いことを踏まえ、まあ市民の皆様に分かりやすい周知方法を検討していくというふうに考えております。先ほど政策施策の、まあ、評価シートにつきまして、そのまま貼り付けたところ、まあ数が多いということで、またその評価シートも見にくいというようなご指摘も審議会からありましたので、この552事業すべてのシートをそのまま貼り付けるがいいのか、もう少し集約したものとして貼り付けるがいいのか、552事業すべてを貼り付けるにしても、まあそこら辺をもうちょっとこうそのままシートを貼り付けるのではなくて、こう概要版、1事業ずつ概要版を作るのがいいのか、もう少し事業を絞って公表するのがいいのか、そういったところも含めてちょっと今後検討して、また公表の方をしていきたいと考えております。以上です。はい、答弁が終わりました。はい、再質問。1番厚見義議員。1番厚見です。これ本当に重要なことですので、市長副市長担当職員の皆さん、ぜひしっかり考えていただきたいんですが、政策評価施策評価、これ合わせて政策評価と事務事業評価っていうのは、先ほど目的も伺ったんですが、もちろんつながってはいるんですが、私は必ずしも、一緒ではないと思ってます。政策評価はやはりコミットメント、分かりやすさ重視
だと思うんですが、事務事業評価にやはり分かりやすさを求めてしまうとなかなか全部というわけにはいかないと思うんですが、事務事業評価はもちろんその公表したところで多くの市民の方が見るとは限らないとは思います。ただ事務事業評価というのは市民へのコミットメントというよりは透明性といいますか、一応全部公開してますよっていう前提が重要だと思ってます。もしかしたら市民の方ほとんど見ないかもしれないです。ただ全部公表してるっていうことに私は意味があると思います。ですのでそこの政策評価施策評価というものと事務事業評価っていうものの性質の違いですとか目的の違いっていうのをやはりそこも再検討していただいて、事務事業評価は私は全部公表した方がいいと思いますが、じゃあどうするのかっていうのを、しっかりとそこは、必ずしも一緒じゃないよっていうのは、しっかり考えていただきたいと思います。次の、再質問に移ります。次16番目の、質問です。こちら政策評価や、事務事業、こういった行政評価について客観性が必要ではないか、そういったような質問だったんですが、この、政策評価、施策評価、事務事業評価、この3つの行政評価答弁にもあったと思うんですが、改めて整理する意味で聞きたいんですけども、この3つの行政評価において客観的な意見を取り入れる、具体的なプロセスっていうのはどういったものなのか、こちらを伺えればと思います。答弁を求めます。田中企画政策課長。はい、企画政策課長です。政策評価、施策評価、事務事業評価、3つの行政評価について、客観的な意見を取り入れる具体的なプロセスということですが、行政評価を審議する組織としましては、市長答弁の通り、外部委員で組織する菊川市総合計画審議会を設置しております。その審議会では評価内容だけではなく計画策定時には各指標の設定についても審議をしております。ですのでその審議会の中で、各評価の指標について客観的な意見を取り入れて、いるということになります。以上です。はい、答弁が終わりました。再質問ありますか。はい、1番厚見義議員。一番厚みです。今の、これについての再質問なんですが、この客観的な意見を取り入れているということなんですが、具体的に例えば事務事業レベルの指標についてもその審議会の中で、審議をしているのか確認で伺います。はい、答弁を求めます。田中企画政策課長。はい、企画政策課長でございます。すいません、事務事業評価の指標につきましては、令和2年度に行政評価システムを導入した際に改めてすべての事務事業に指標の方を設定しています。で、指標設定にあたりましては5つ目のご質問でお答えしました指標設定の考え方をもとに、行政評価アドバイザー当時いらっしゃいましたけども、大学の先生に相談しながら各所属において、設定をいたしました。で、確かに指標設定の時には審議会にその事務事業の指標をお諮りするということはしておりませんが、事業評価の結果ですね、結果については審議会の方でお諮りをして、その指標の達成状況などもお諮りしておりますので、そういった意味では、審議会の方でもその指標について審議をしていただいているというふうに理解しております。以上です。はい、答弁が終わりました。再質問ありますか。1番厚見義議員。1番厚見でございます。同じ件についての再質問なんですが、
この政策評価、施策評価、事務事業評価、この3つの行政評価、この内容、仕様っていうのはやはり客観性、今も客観的に審議会で審議されているということなんですが、やはりさらにやっぱり強化をしていく、さらに公開していくといった必要性があると考えております。なぜならばやはり自分で自分を評価するっていうのは非常にやはり難しいことで、やはりそこに客観性をどんどん取り入れていく、そういったことがやはり必要だと思います。政策評価、施策評価、そして自己計画の中にも指標が設定されていますが、やはりその指標が本当に適切なのかというのは、やはり私は議論の余地もあるし改善の余地は全然あると思います。ただやっぱり自分で自分の評価、もちろん厳しくこう皆さん評価されていると思うんですが、自分で自分のこう評価の指標ですが目標を決めるというのはやはり非常に難しいことですし、やはりそこには専門的な方ですとか客観的な意見を取り入れて、やはりもしかしたら非常に厳しい指標の設定とか目標があるかもしれないんですが、やはりそういったことが重要だと思って今回質問をさせていただいています。かつですね、やはりそういう指標をちゃんと設定することで、やっぱり市民の方もちゃんとした仕様をやってるんだっていうことで、そこはしっかり評価してくれると思いますし、そこでもしかしたらその仕様が改善できなくてもダメじゃないかっていう議論にはならず、じゃあどうしようかっていうような、やはり議論につながっていけると私は思ってます。なので、客観性っていうのをいや私は重要していますし、今後、強化していっていただきたい、それこそが行政経営の革新部分であると私は思ってます。で、行政経営の内容と指標についてはこれ繰り返しになるんですが、今審議会というのがあるんですけども、やはりさらに、専門の外部の委員会ですとか、あるいは以前、行政改革の駒会などもありましたが、駒会ですとか外部人材を登用して、この行政評価っていうのをさらに客観性を高めていって、透明性を高めていっていただきたい。これは市長、副市長、あとは担当職員の方のやっぱリーダーシップがないとなかなか進まないと思うんですけども、これをやっぱリーダーシップを取って検討をですね、しっかりこれは改めて考えていただきたいと思います。最後にその検討方針というのを最後に伺えればと思います。桂企画財政部長。企画財政部長でございます。特に事務事業評価につきましては、近年始まったばっかりなので、内部でということでございます。ただ500の事業を全部それぞれに、ね、本当にその評価指標が適正か、それから議員がご質問いただいた後、全国の中で事務事業評価を個別にやっているというようなところも少し拝見をいたしましたが、やはり500、うちで550の事業がありますので、その全部をなかなか外部の委員さんに評価してもらうというのも現実的ではないなというようなことが県外の他市の事例を見ても感じておりますので、どういったことが本当に客観的だというなのかというところもございますし、またその辺のやり方、全く自己満足でいいというふうにも思っておりますので、目標の立て方、そういったことについても改めて考える機会とさせていただきたいと思います。以上です。はい、答弁が終わりました。再質問ございますか。1番、厚見義樹議員。1番、厚見です。やり方はいろいろあると思いますので、ぜひ実現可能な形でぜひ検討していっていただきたいと思います。